妻については、まあ、そこにこう書いてあるようなことで、まあ、今回のその登録とか選定に関わる部分で、それぞれの方がまあこれまでやってきたことをまあ中心に、まあそこからこう問題提起みたいなことで、議論をしていただければと思います。で、18時5分からまあ18時45分、40分ぐらいでまあパネラー内のディスカッションをやって、まあその後、まあ、チャットを含めたまあ応答ということに進めたいと思います。で、まあ、全体の趣旨は、まあ、これは一応あのオープンっていうかあの公開をしてますけど、皆さんご存知のようにですね、まあ、今年の、まあ、本来だったら9月にドコモの2020というものがまあ開催される予定だったんですが、まあ、これは1年延期されました。で、まあ正式にというか、一応1年後の8月の末からまあ9月の初めにまあ延期されたわけなんですが、まあ、それをまあ機会にまあドコモジャパンとしてこれまでの活動を踏まえてこれからどういう活動を行っていくのかというのをまあ一般会員を含めて広くまあ議論をしたいということがまあ全体の趣旨です。そしてテーマをまあこれまでの20年と、まあ、実は2020年っていうのは今年っていうのはドコモジャパンが設立されて20年という節目の年にあたるんですね。で、まあ、これからの20年をどのようにこうつなげていくのかということで、まあ、リアソシエーションという形にしてます。で、まあ、アソシエーションという言葉自体は、まあ、つながりとか、まあ、組織という、まあ、意味を持ってるんですが、まあ、ドコモもアイントホーエン宣言っていうソウル宣言の理念を共有する、まあ、組織ということで、アソシエーションの一つだと考えられます。で、まあ、一方、2020年っていうのが、まあ、先ほど言いましたようにドコモジャパンの設立されて20周年の節目の年であって、まあ、これまでの活動の意義や問題点をもう一度振り返ってみるということが非常に大事だと考えております。それと同時に、まあ、この COVID-19 ですね、なかなか収束せずに、まあ、第2波がこう来てますけど、私たちのライフスタイルっていうのは完全にこう変わって、まあ、それも含めて建築や都市の在り方、思想や教育など、まあ、持ってるその規制の思考とか方法論がに対して疑念が生じてくると。で、まあ、これが多分2001年の911とか2011年の311以来のまあパラダイムシフトだということは疑えないと。で、これまでの20年で何を、これからの20年にどのようにつなげていくのかということで、新しい保存の考え方や方法がどのようなものなのかということをまあ広く議論していきたいなと考えます。これはまあ全体の趣旨であります。で今回は、まあ、選定か登録かということで、まあ、言葉の違いかといったらまあそれまでなんですが、まあ、選定とか登録っていうまあ意味をちょっと考えてみると。で一体その建築の価値っていうのは普遍的なものなのかというようなまあ問題っていうか、問題提起っていうか、まあ、それをまあテーマにしました。で、実は7月の7日、先週ですかね。七夕の日にですね、2019年度の選定建築物の12件をの記者発表を行いました。まあ、ご存知の方もおられると思いますが、もうすでにホームページ等で、まあ、公開しています。で、まあ、タイミングとしては非常にいいタイミング で、もう一度ちょっと現在の選定作業っていうのを見直してみようじゃないかというような、まあ、意味合いがあります。で、なんでこう選定という言葉を使っているのかということで、まあ、登録でもいいんですが、まあただ、ドコモ側本部が、まあ、INS っていうニューインターナショナルセレクションっていう言葉を使ってて、で、それに従って各国の20の建築物を集めた出版物を2000年に発行したんですね。実はこれが、この発行が、まあ、ドコモジャパンの設立の、まあ、きっかけというか、最初の、まあ、ホームワークだったということがあります。で、ただ、本部の中でも専門部会があって、それはインターナショナルレジストレーションコミティっていう、まあ、つまり登録という言葉を使ってます。だからまあ登録でも、まあ、選定でもいいんですが、もう一度ちょっとそこを見つめ直そうというところがあります。で、一応4つほどの問題提起というか、まあ、これからお三方の方にまあ話をしてもらって、ここの解釈だったり、意見等がまあ出てくると思いますが、例えば時代の枠組みですね。まあ、よく質問されて、どこを持ってどこを対象にしてるんですかっていう話があって、1920年から1980年までっていうのがまあ大体の枠組みなんですが、じゃあ80年代以降の現代まではそういう射程が必要なのかと、これなんかパラドックスみたいな感じなんですが、まあ、現代建築に対してもじゃあどう考えるのと
いうような意味がありますね。例えばオランダの文化財登録は、まあ、考え方は竣工後すぐにもう始まるというようなことで、まあ、そういうのをどういうふうにこう考えていけばいいのかっていう問題があります。でもう一つは先ほど言った建築の価値っていうのは普遍なのかと。一応ドコモの本部による設定で、まあ、社会的、技術的、神秘的、革新性、まあ、つまりそれはその当時における革新性であって、まあ、我々が今から評価するっていうことにおいてはその革新性っていうこともちょっと怪しくなってくるという感じがするんですね。で、まあ、ドコモジャパンによる設定っていうのが実はあって、まあ、それ地域性というような、ヨーロッパ発のそういう、モダニズムの運動がどのように、まあ、日本にこう根付いていくのかということで地域性っていうのはすごく重要になっていくと。で、まあ、時代によって価値っていうのは普遍なのかそれとも変わっていくのか、まあ、変わっていくんだったらどういうふうに価値づけていけばいいのかっていう、ような問題もあります。まあ、例えば世界遺産登録するとき、アウトスタンディングバリューっていう言い方をしますけど、これ人類にとって顕著な普遍的な価値って言うんだけど、まあ、そうやって人類っていうふうにガツッとこうやっちゃっていいのかね。まあ、いろんなこうそこには政治的な問題もあるんでしょう。難しい問題が多分あると思います。まあ、あとは数をやればいいのか、いや、質が大事なんだよというようなこともあるでしょう。でただやっぱり選定とか登録をしただけだとやっぱり何も始まらなくて、その先に一体何があるのかということも考えていかないといけないんじゃないかなというふうに思います。これがドコモジャパンによる選定で、まあ、登録って言ってもいいんですけど、まあ、建築物を公開していった、まあ、出版物です。で、先ほど言った2000年のドコモインターナショナルが出したあの左上の、まあ、ドコモっていう、まあ、この中のジャパンは、これがあの20選になってます。で、下のその左側のドコモ20っていうのが、ドコモジャパンが最初にやった2000年にやった、まあ、鎌倉の近代美術館でやった、まあ、展覧会のカタログです。で、2005年にドコモ100ということで、まあ、100選になっていくと。で、それに対して、まあ、これドコモジャーナルで、まあ、それについて、レポートを書いたと。で、あとは2011年ですね、ドコモモジャパンの150っていう展覧会もしました。このような形で、ドコモジャパンによって選定、あるいは登録された建築物を、まあ、公開しているということになります。まあ、けどこれは実はなんか、その下になる、ベースになるものがちゃんとあって、僕、これはやっぱりすごく重要なことだと思ってるんですね。で、日本における近代建築の選定の歴史ということで、まあ後から池上さんあたりから、まあ、学会のそういう動きを話してはもらいますけど、建築ジャーナリズムの役割ってすごく大きくて、やっぱ新建築者が、まあ、今ではちょっと新建築者、かなりこのあれが変わっちゃいましたけど、1964年の6月号に創刊の40周年記念号っていうのが出て、で、その中に昭和の建築20点っていうのがあったんですね。で、赤で6って書いてますけど、この20のうちの6個が、まあ、ドコモで20やった時のものと、まあ、同じだということです。で、あと1974年の10月号は創刊50周年記念号で、日本近代建築史最高、虚構の崩壊という、かなり衝撃的な名前がついてますけど、まあ、明治、大正、昭和建築作品101ということで、まあ、このピンク色でこう印をつけてるのが、100選の建物と被っていると。つまり101の中で33が、ドコモジャパンで100選でやったときと、まあ、被っていると。というように、まあ、実は、まあ、我々の先生にあたる人たちですね、が1974年に、まあ、こういうような、まあ、ある意味こう選定作業というか、これは登録ではないんですが、選定作業をやってたという、まあ、こういうものが、まあ、ベースにあって、ドコモジャパンのなんか活動があるんじゃないかなって僕自身はちょっと思ってます。で、まあ、これが、あれなんで、まあ、この討論会は、これから続いていきます。まあ、また最後にですね、その今後のスケジュール等は、まあ、説明させていただきたいと思います。それでは、まあ、僕のちょっと説明はこれぐらいにして、最初の田原さんに、お願いをしたいと思います。よろしくお願いします。はい。声届いてます？はい。
大丈夫ですか。田原です。今京都高専大におりますけども、ドコモモ活動にもだいぶ京都行ってからご無沙汰しちゃって、やっとこちらに戻ってきたのでまたいろいろ呼んでいただいてますが、今日の渡辺さんの、まあ、あの趣旨に沿って私なりにですね、ざっとこう今の自分自身の感じている問題点というかそのあたりをまとめてみましたので、ちょっとプレゼンをしてみます。まあ、タイトルとしては文化遺産の価値基準ということで、まあ、指定登録選定っていろんな言葉あるわけですけども、今の渡辺さんのお話のように登録にしても、まあ、あのセレクションとかレジストレーションとかインスクリプションとかリスティングとか、まあ、いろんな捉え方があるわけで、あの必ずしも日本の登録制度のようなものでもないわけですよね。だから言葉っていうのはなかなかこう分かりにくいんだけど、あの具体的にどうかっていうのをちょっと自分なりにプレゼンしてみます。まずあの日本ですから文化財保護法で、まあ、重要文化財は指定ですが、これのまあ問題点というのはあの各時代または類型の典型なんですよね。いわゆる厳選主義で同じような評価のものがずっとあったら全部が十分になるかって、そうではなくてやっぱりその時代の代表選手が出てくというようなものですよね。それの中のまあ重要なのはまあ国宝ですけども、これはドコモに関しては西洋美術館、十分の中には建設後50年というのは書いてなかったですけど、まあ、暗黙のルールで50年、しかし西洋美術館は竣工後48年で十分、まあ、あの世界遺産の関係もありました。それからその後の高島屋東京店はあの村野さんの最後の増築の竣工から44年でまあ十分になったということで、今やその50年ルールっていうのはまあほとんど無意味になってるだろうと思います。まあ、ただ登録では文面として50年って書いてますからね。それからあの重要伝統的建造物群保存地区とか重要文化的景観とか、まあ、群とかそのいわゆる自然も含んだ、そういう文化財に対してはまあ指定ではなくて選定というような言葉が使われている。で、登録有形文化財については、まあ、建設後50年と明記してあります。ただそれ以外にもですね、日本における文化遺産というのは、まあ、いろんなところがいろんなことを作ってまして、これがまた非常に分かりにくいし、インパクトが少なくなっている原因ではないかと思うんですね。特に景観法とかいろいろこうできてきて、それはいいことなんですけども、それぞれがやっぱり日本の縦割り社会を象徴していてですね、もっとまとめちゃってもいいんじゃないのというのがある。重要文化財は除くとかわざわざ書いて指定してたりですね、まあ、そんなものはもう少しまとめた方がいいんだろうというふうに常に思っています。で、これはあの前に大学の授業で作ったものなんですけども、学生に対していかに日本のその文化財制度が分かりにくいかっていうのを並べてみたもんで、文化財保護法から古都保存法、景観法、歴史まちづくり法、それからまあ京都でいろいろやってたので京都市条例、まあ京都は割と進んでてですね、いろんな条例を作っていて、補助金も国の登録なんかは普通補助金出ませんけれども京都市が別個に出したりしてるわけですね。で、そういう意味ではあの非常にいろんなことを積極的にやってるので、一番右には京都市の条例における文化財の名称を並べてみました。まあ、こういうあの主管の役所によってですね、それぞれ違う、まあ、名称をつけた文化財、それから一番下にはですね、まあ、近代化遺産、近代化遺産群とか土木遺産とか、まあ、ドコモもそうですけども、そういったものとか、それから京都府の場合非常にあのこれ面白いなと思うのは、登録にされる前に壊されてしまうものが結構多いということで暫定登録文化財っていうのができてるんですね。で、これによってぐっと幅が広がっていて、まあ、あのこれはいいことだと思うんですけども、どこまで効果があるかちょっと分かりませんが、どうも、まあ、こんな非常にこう特に我々専門家でも分かりにくいので一般の人なんか分かんないんだろうと思うんですよね。
で、先ほどの小田部さんのお話のように、まあ、世界遺産の話もつながってくるわけですけども、これもいくつかあの時代によって変わってきていて、最初はまあオーセンティシティ、4つのオーセンティシティって言われていて、材料、衣装、技法、場所というようなですね、4つをこうチェックしていけば済んでいたような話が、今はその顕著なる普遍的価値っていうのが、これは細かい条文は書いてませんけれども、1から6ぐらいまであって、その中のどれかに該当すると。で、それに対して、まあ、オーセンティシティだけじゃなくて、今、インテグリティという、そういう2つの軸でですね、チェックをするというのは非常に分かりにくくなってきている。下に書いてますけれども、昔はテスト・オブ・オーセンティシティということで、4つのオーセンティシティでチェックしてたのが、今は、コンディションズ・オブ・オーセンティシティとか、コンディションズ・オブ・インテグリティっていう、まあ、非常にどこまで分かってる人がいるかっていう気もしますけれども、そういう世界遺産の、まあ、非常に複雑化している状況もあるということです。まあ、これは逆に言えば、文化遺産というのはそれだけ多様化してるってことですよね。昔ほど単純には考えられないっていう、必然の流れだとは思いますけども、分かりにくい。で、僕が関係しているのは大体近代建築の、こういう業務ビルなので、ちょっと自分の体験を通じてお話をします。特に20世紀建築というものが出てきて、それの、まあ、価値評価っていうのは非常に難しくてですね、ほとんどが、まあ、使われている建物なわけですよね。そういう中でここに出しているのは私が今まで関わってきたものですけども、一番最近のもので、右上に床師の森という、まあ、港区の、東大の本郷の公社群を設計した内田義和さんのやった、東大の完成した後に作った建物ですけど、旧公衆衛生院という、10年間ぐらい空き家になってましたけれども、それが港区が複合施設に作り替えて転用したと。で、これをちょっとお話してみたい。というのは、これは工事の時に文化財でも何でもなかったんですね。重要文化財とかであればルールがあって、文化審議会にかかってという一つの中でやるので、あまりこういろんな問題は出てこない。ある意味でそのルールにのっとってやればできてしまう。しかしこの文化財として認定されてないものをどうやるかっていうのは非常にこれは場合によっては危険なことでもあるわけですね。で、これについてちょっとお話をしてみたい。実はこれ竣工後に港区の指定文化財になりました。今はですから文化財になってますけども。で、これが2018年に竣工したんですが、4年ぐらいかけてですね、この左の写真、上がこういう荒れ果てた状況で、今下のように、少しバリアフリーのスロープなんかも付加して、作り、転用をしています。まあ、これは港区が非常に英断、国の施設を、交換してですね、国の施設を譲り受けて、港区が最初からもうこれは再生することを目標にですね、やってきている文化財なわけですね。で、内田義和の設計で1938年竣工です。で、この港区の一角には東大の医科学研究所も並んでたと同じようなデザインのものが立ってますけども、実は公衆衛生院の方はロックエフェラー財団の寄付で非常にこう坪単価が倍ぐらいの金がかかってるんですね。ですから非常に立派な建物です。鉄骨鉄筋コンクリートですね。で、これの仕事にあたってですね、まず重要文化財でも何でもない。ですから、ある意味ではフリーハンドなわけですけども、我々はそれをまあ逆手に取ったというか、ともすれば日本の従軍の仕事では、あんまりこうベニス憲章とか、そういったことは出てこない。日本のあくまでも文化財保護法の中で、文化審議会に諮る方向でこうやっていくわけですけども、逆に今回の場合は、国の文化財ではないので、むしろその国際的なスタンスで臨んでいこうというのを、接種と設計者で、最初に意思統一をしました。つまり今まで国際的にやられている
いろんな検証とか、合意事項をできるだけ反映させていこうということでやったんですね。その結果、設計基本方針としては非常にこう欲張りな、ほとんどがこう入ってきてるというか、ミニマムインターベンションとか、すべての時代の正当な貢献を尊重するとか、リバーシビリティとか、まあ、そういった今国際的に合意されているようなことをすべてトライしてみようということでやったわけです。ただですね、まあ、オーセンティシティについてはやはりなかなかこういろんな考え方があるので、これについては今の日本の文化財保護法におけるその重要文化財の保存活用計画策定指針というのが今文化庁で作られてますけども、それにはその保存のグレードを決めてですね、それぞれ守るグレードを設定するというのがまずスタートとしてあるわけですね。だからこれはそのまま今十分のやり方を持ってきました。で、まあいいところ取りじゃないんですけども、こういった形で、ベースを、まあ、文化財保護のものを使いながらですね、できるだけ国際的な理念を中に取り込んでいこうということでやった仕事です。で、これはやっぱり施主の理解がないとできないので、港区が非常にこの辺は理解をしてくれて、全面的にバックアップをしてくれたのでできた仕事ですね。で、これが最後ですけども、これは私がいつもこういうコンサーベーションとかレストレーションの仕事をやってるときに、必ずこのテーマにはぶち当たる。つまり、ある失われた部分についてどう設計をするかっていうときに、まあ、当初への復元であるのか、現状維持なのか、それから現代の介入として新しいデザインをそこに盛り込んでいくのかっていうのは、これどれかを選ばないと建物の修復は完成しないわけですね。で、この港区の場合には当初のサッシは全部なくなっておりましたけれども、構成の上げ下げ建具の図面は残っていた。ですからそれをまあ復元することは不可能ではない。で、工事前にはですね、全部アルミ建具に変わってましたけども、実はカバー工法という形で当初の構成建具の枠がアルミサッシの中にこう残されてて、それが錆びたりしてかなり悪さをしているわけですね。表面的には分かんないんですけども、ですからこの現状維持っていうのもちょっとありえないということで、最終的にはですね、保存再生工事後のところに書いてますけれども、劣化したオリジナルの枠材、残っているものは撤去して健全化を図って、それからまあ条件としては現代の建物はやはり複層ガラスにせざるを得ない、それから色についてはですね、実は昔の建具の色はかなり白っぽい色だったっていうのが分かりましたので、アルミで同じような色にしたと。それから当然その空調システム、ガラリとかが出てくるわけですね。ですから窓の中にもガラリ窓になったり、いろんなところが出てきますが、それはまあ、正直に、素直にやっていこうということで、まあ、時代のこう要求に逆らわずに、なおかつ、まあ、当初の内田さんの設計思想っていうのをできるだけこう守って、健全な建物としてこれから100年、少なくとも100年使い続けてもらう。いうようなことを狙ったわけです。一番下にヘンケットさんの文章ちょっと書きましたけど、世の中で唯一変わらないものは変化するということであるっていう非常に象徴的な言葉、まあそういうことでですね、単にこう古いものを守るんではなくて、どう変えていくか、そこにはやっぱり設計者とか施主のその理念、それがベースにないとですね、ダメだろうということであります。ご期待に応えられているかどうか分かりませんけど、まあ、そんなことで発表はあります。はい、ありがとうございます。まあ、3人の方発表していただいて、その後、まあ、僕の方でちょっとまとめみたいな感じで、で、あとディスカッションをしますんで、次、それでは、田所さんお願いします。はい、聞こえてますでしょうか。大丈夫ですか。
はい、渡辺先生からお声掛けいただきまして、今日ありがとうございます。で、田原先生、池上先生と後でいろいろお話しさせていただくのを楽しみにしております。それで私お声掛けいただいたのは、多分ドコモの選定に以前ですけれども、学会のタウンワーキングの主催でちょっと関わらせていただきましたので、その辺の経緯も含めてちょっとお話しできればと思います。それでマスターピースから、地域社会資産へ、ちょっとこの柔らかな保存の可能性、これちょっと最後に、出て、きますけれども、そのドコモの選定プロセスについて、簡単に、でちょっと右側小さくて見にくいかもしれませんが、建築学会の方にそのドコモも対応ワーキングというか、あと、ドコモジャパンの方に、登録専門委員会というのがあって、でちょうど2014年のあたりに私が主査をしていましたので、で、この時は選定作品が150まで、もう選ばれていてですね、それで151からどうしていこうか、それでまだ戦前なんかにですね、建築史的な観点から選ばれてないものがあったので、学会のタイワーキングの方では割とこう歴史の建築史の専門家の先生たちに入っていただいて、でそういう洗い出しをしたと。それからもう一つ、この割と150まで選ぶと、もう建築家の割と代表作というのは結構選んでいてですね、それで、それ以外のこう結構地方の地域資産として、こういう言い方がいいかあれなんですけれども、割とこう作品としてはそんなにその代表作というのではなくて、ちょっとこう、B 級的なところがあるんですが、でもそういうものをどうやって選んでいこうかとか、それからやはりその解体向けた話が出てきて、じゃあその保存活動をどう支援していこうかとか、そういうようなことがちょっと話題になって、そういう、こう見方を反映させるような、そういうことを検討していました。でそれで、選定基準については、この右側の推薦用シートというのを会員の皆さんに、記入していただいて、それでこう上げていただくと、それでこう暫定リストというのを作っていくんですが、でその時に、ちょっと新しくこう付け加えた項目がこうあって、で一つは、このオリジナルの建築的価値を残しているという、やはりそこが大事だろうということで、それで2番括弧2のところですけど、やはりいずれもその竣工当時においてという、そういうものが、当初の選定基準に入っていましたので、そこを受けてということになりますね。それで、技術的な革新性、社会的な思想、それに追加してこの青い環境形成の観点という、これをこう追加したんですね。それで広場や建築群の構成、地域風土への配慮という、こういうことをちょっとこう、評価基準の中に新しく入れていった。それからあとこの幾何学的な構成に基づいた審美性というのがその基準の中にあって、割とこれはこういう様式規定というかデザインの規定が選定基準の中に入っているというのはちょっと珍しいんじゃないかなと思うんですけれども、それをちょっと原則としてということで緩めて、それにこだわらなくてもいいんじゃないかみたいな、そんな議論も当時ちょっとありました。でそれで、暫定リストから、毎年、十数件ずつ選んで、それで選ばれたものはこういう記録評価書って、ミニマムドキュメンテーションフィッシュっていうのを、これはインターナショナルの、様式にのっとって、それを、日本語に翻訳しているものなんですけれども、でその中 の, 評価指標として、こういうふうに建物の現況の様子であるとか、それからその概要とか、構造施工、それから周辺環境がどうだとか、そういうことも記さなければいけないんですけれども、その評価項目としてやはりここに技術性、社会性、文化審美性、で歴史的背景、で総合評価、でもこの4の1から4までのこの4つの項目が、ドコモとしてこうモダニズムの建築をどう見ていくかという、そういう姿勢というか、それが現れているんじゃないかなと思うんですね。それでこういうような形で写真を入れて、記録評価書を作っていくことになります。
これ、まあ、ちょっと私が前にあったあの甲子園ホテルまでですけれども。で、それで、あと、まあ、その後、学会がですね、あの5つの基本的価値というようなことを、建造物の評価と保存活用ガイドラインという、で、こう発表しまして、でそこでは、やはり同様にですね、こう歴史的な価値、その文化芸術的、技術的、やはり景観環境的という今のような見方ですね、が入って、それからあと社会的価値。で、この社会的価値というのが、なかなかこう言葉として曖昧なんですけれども、ここで記されているのは、建物というのが、やはり地域社会にとって、重要なその社会資産だと。でそれから生活のこう基盤施設、それからその地域の近代化を象徴するものだと。それでそれを保存活用し続けることという、それが大事だという。こういうような捉え方で建物のその社会性というか社会的価値をまあ捉えているんですね。あと、これは近代、建築師小委員会という学会にこうあって、でこれ昨年度からですね、新しいこう連続シンポジウムで近代地質研究の地場というのをこう始めまして、でそのまあ第1回なんですね。で今年第2回だったんですけど、ちょっとまあ、このコロナで延期になったまんまなんですけども、でその際に東工大の山崎先生を中心にしてですね、この近現代建造物緊急重点調査事業で、これをこの事業をまあ取り上げて、シンポジウムにしました。で詳しくは後ほど池上先生が多分 ご報告、いただけると思うんですけど、でこれはヘリテージマネージャーの方々にちょっとお集まりいただいて、で文化庁が戦後1945年から2000年までの間の2000件のこう近代建築をリストアップするという、それをこう全国で展開するというですね、でその調査に、各地 そのヘリテージマネージャーの方、建築士会の方であるとかご協力いただいて、でこの時は静岡とそれから、神奈川の、方々に来ていただいたんですけれども、こうしたまあ、学会といえどもいろんな他団体との共同をこうベースにしながら、まあ、それを学会としてはやはり評価指標とか評価基準を、どういうふうにこう、作っていくか、要するにその戦後の1945年から2000年までですけれども、それをどういう指標でやはりこう評価していけばいいのかという、でそれをこう考えていくという、まあ、そういうこうきっかけになった、まあまあ、プロジェクト、になると思います。でそれでその評価基準については検討部会というのが作られて、それでここで7つの評価基準のガイドラインというのを出して、で、まあ、上からその革新性、小性、作家性、技術性、まあ、時代性、まあ、その地域性というのが出てきているんですけれども、この最後のこの継続性という、これがやはり新しい、指標だったんですね。で最終的に倉方、先生がこうまとめられたんですけれども、建物の、こう、改築や、まあ、改装や増築がされてもその、変化した使われ方が、その竣工時の価値を引き継ぎながらもその、まあ、元あった内在していた価値をこう高めている状態、それから この先ほどドコモもジャパンのその選定基準に竣工当時においてオリジナルの価値ということがやはりまあ謳われてましたけれども、まあそれとはちょっと異なるやっぱ継続してその時間のこう大きな流れの中でこう生まれてくる価値という、そういうものもあるだろう。でそれはそのまあジャーナリズムの方でも、ジャーナリズムというのはやはりこう竣工した時のことを扱うという、その後のことはなかなかこう見えてこないので、やはり現地調査というのが必要になってくるだろうという、まあ、そういうようなことがこう、
まあ、一応こういう形で、評価基準が示されました。それであの、まあ、そうした地域産とか社会産としての、まあ、モダニズムというのを考えた場合に、まあ、これはあの、まあ、小学校あの関東大震災の後の、まあ、震災復興小学校というか、まあ、これはあの改築小学校と言われるもう少し昭和になってからのやつなんですけれども、あの例えばこういうようなものが、まああのまあ、デザイン的には、まあ、それほど、まあ、すごいってい う, こうマスターピースというわけではないんですけれども、あの例えばこの小島小学校なんていうのがこうアートプラザとして使われたり、あの下の四谷第四小学校なんかがおもちゃ博美術館として、四谷広場っていうようなちょっとこうコミュニケーションスペースとして使われたりして、でやはりこういうようなあのこう状況というのはあの、まあ、先ほど言ったその継続性みたいなものが非常にこう顕著になっている例だけですね。でそれはあの、まあ、今に始まった話ではなくて、まあ、あのこれはあのあちょっとあのやはり学会でこうシンポジウムがこうあって、あの帝都復興事業再興という関東大震災から90年という、でその時あの小林正弘先生という、まあ、あの社会学の方の先生ですけれども、あの学者融合というようなことを言われていて、でこれは当時この学校ができた時にいろいろとそのあの付属する公園などで、やはり地域施設のこう拠点としてこう当時設計されたという、要するにそのあの教育とそれからこう地域社会が融合した、そういうこう、教育文化財としての歴史的なこう意義がある、建物だけではなくてですね、でそういうようなことがやっぱり今にもこう継承されているという、そういうこうあのやはり社会資産としての一つこう評価をこう示されている。それからこれはちょっとあの本当最近の最新のなんですけれども、あの今年、この前、選定をしたですね、あの岩手県営体育館で、これはあの渡辺先生からあの前あの、まあ、日大だからやれということで、あの日大 の, あの小林芳生研究室というあの設計されたんですけれども、まあ、こういうようなあの日本のなんていうかこうメインアーチとからリング上のですねこうあのサイドのアーチで、その間にこうサスペンション構造で屋根ができている、まあ、そういうあのまあちょっと空間構造というか構造表現主義のような作品なんですけれども、あの今日はちょっとその話ではなくて、これがあの内部空間でですね、あのこの写真のちょっとこの下側のところですねあのここの部分なんですけれども、あの実はあのこの建物はそういう体育施設としてだけではなくて、あの地域のそういう集会とかイベントを前提にして、ここにそのプロセニアムのついたこうステージが作られている。で体育館でこういうのがあるってあんまり、あちょっと他調べているわけじゃないんですけど、あんまりこう例がないというか、なんかすごい私最初見たときはすごく違和感があったんですけれども、ただこれが非常にあの、まあ、この建物を単なるスポーツ施設じゃなくて、割とこう地域 の, あのこうみんなが集まるそういう施設としてこう活用し続けられている、それやっぱり一つのポイントにあのなっていると思うんですね。で非常にあの岩手っていうのは実はあの1970年にこの道の区国体という、それをこう招聘するのにものすごいいろいろとあのなんていうかこう葛藤があったらしいんですけれども、まあ、その拠点の施設としてこれは作られたんですけども、ちょうどあの4年前にあのやはり国体を2回目こう開いて、でそれをこうきっかけにしてこの文化スポーツ部というのができてですね、まあ、それ以前からそのスポーツ振興事業団というのがこの建物を管理をしていて、で非常にこうあのきれいにこう維持管理がですねあのできてて、しかもこう一般利用などの利用率が非常に高いという、だから地域施設として非常にこう定着しているというのがよくやっぱりあの現地行ってみて分かったんですね。でやはりこういうようなこともあのやっぱりこうどう評価していくかというのが結構大事なんじゃないかなと。でまあ、あのこれはあと最後にあのドコモの開放の今編集にちょっとあの携わっているものですから、あのこれは25号で建物に寄り添うというような形で、
まあ、ここに記してあるようなさまざまな形でこう建物の、まあ、維持、それから保存、それからまあそれの、まあ、こう、なんていうか、まあ、広報っていうかですね、それを皆さんにこう知らしめるという、まあ、そういうような活動に、携わられる方々のプロジェクトをまあ紹介したりとか、それからあとその柔らかな保存っていうのは、実はこれは前回の27号で、まあ、これは都城市民会館の、特集をちょっとしたんですけど、その中で川越優子さんという、やはり宮崎市の出身の方なんですけれども、原稿を寄せていただいて、でその文章の中でその市民会館を守る会としていろいろとこう陳情とかですね、嘆願書を出すというそういう強い保存活動とは別に、都城かたつむり君と一緒というですね、柔らかな活動をする。でこれは今度ドコモ の, 2020にも非常にこうご尽力いただいて、村松先生が何ですか、折り紙建築でこういろんなこう建物を作っていくという、まあ、その一環でこうやられたやつですけれども、やはりこう川越さんが言うのは、その早い段階でじわじわと活動展開していけば、よかったんじゃないか。だからこういう、こう強いその保存要望書なんかをこう使って、強い保存活動だけではなくて、こう柔らかな活動で、それがこう地域活動とか、まあ社会資産としてのこう建物の価値に非常にこう結びついていくんじゃないか、まあ、こちらに挙げているような方々もやはりそういうような活動の一環としてやはりこう考えられると思いますけれども、まあ、こういうようなその、まあ、選定か登録かっていう、もし登録にその可能性があるとしたら、こういうような皆さんの活動をうまくその選定とは違う形でこうなんていうか、こう関わっていただけるような形にしていけるといいんじゃないかなという、まあ、そういうようなこう感じがまあしています。ちょっと まあ、以上で、とりあえず終わらせていただきたいと思います。はい、ありがとうございます。じゃあちょっと共有を消していただいて、大変興味深い話で、まあ、またまとめて私の方から、まあ、コメントはします。じゃあその次、池上さん。はい。お願いします。声届いてますか？はい、届いてますよ。はい。北海道大学の池上です。渡辺先生からデータベースを絡めてですね、近現代建築調査とかあるんで話をしてくれということで、話を進めていきたいと思います。で、データベースといえばですね、おそらく一番最初のデータベースは、この日本近代建築総覧というもので、1980年かな、そのぐらいに、出てですね、その後、改訂版が出てというようなものなんですが、まあまあ、近代建築の歴々の先生方が名を連ねてやった全国授業でものすごい成果が上がったと。で、一番大きい成果はですね、ラブレター作戦といって、ここに掲載されているような物件一軒一軒すべてにですね、これは素晴らしい、こういう理由で価値があるということで、ラブレターを出した。で、そのことによって、所有者がですね、そういうお墨付きをいただいたので、壊すのには忍びない、で価値を見出して使い続けているというようなことで、残ったという事例が結構あったということで、まあ、一定の成果を上げたということなんですね。ところがですね、そもそも名前は総覧と言っておきながら総覧じゃない。つまり全てが網羅されてない。で、なんでかっていうと、やっぱり出版物であるので、ページ数が限られて、各件何ページまでっていうふうに言われてる以上ですね、落とさざるを得ないものが出てきている。で、ちょっと書いてあるのがですね、田舎に行くと結構
街並みに特徴的に出てくる、なんだろう、赤レンガとか石とかの農業倉庫とか、そういうのも全部落としたっていうんですね。で、同じような類型のものがあったら、例えば先ほど紹介あった東京の震災復興小学校なんかでも、いくつか載ってるから、ちょっとデザイン的に落ちてるものは落としていいだろうっていうようなことで、落としたというのがあるんですね。で、そういうことをしてしまったのと、もう一つはですね、価値が特に高いものというので、あ、これ動かないな。カーソル出ないね。右のですね、表の一番端に丸っていうのがついてるけれども、特に価値の高いものっていうので、より高い位置づけをしたというふうにこう、なんて言うんだろう。ちょっとしたヒエラルキーを作ってしまったんですね。そうしたらですね、まあもちろん生きてる建築ですから指定文化財になってないものがほとんどなんで、取り壊しの情報が入ってきた時に学会から保存要望書を出すとですね、所有者側からこれはあなたたちが出した近代建築総覧に載ってません、だから価値がないから壊しますっていう返答してくる例があった。でもっとひどいのはですね、うちの建物は確かに載ってるけども丸がついてないから価値が低いんでしょうと言って取り交わされたっていうことがあったので、丸をつけることに意味があるのかと、つまり評価軸、先ほどの倉形先生のが出てましたけれども、評価軸があってその評価に従ってアカデミズムの上でやることには価値は意義はあるけれども、表に出すところに評価のこういう丸をつけるっていうのはむしろネガティブに働くんじゃないかっていうのが、まあ、保存要望書等々を通じて、まあ、反省事項としてですね、なんだろう、継承されてきました。でもう一つはですね、これ市販本です。で、まあ大変幸せな時代でですね、上の方リスト見ていただくと分かるんですが、いわゆる一般住宅が載ってます。しかも番地付きで、でこれはですね、もう今のこの平成令和の時代になると考えられない、もう個人情報保護法で一発アウトですね、これ出版すらできない。でそれがもう全部出てるということで、で、まあ、近代建築マニアがですね、この本を古本屋から入手して、で旅に行ってはそこの写真を撮ってくると。で彼らがやるのがですね、これがもう金貨玉城化してまして、でどこどこの町に行って歩いたら騒乱に乗っていない建物を見つけたって自慢げにこうホームページとかでアピールするわけですね。でそれはある意味いいことだけれども、騒乱に乗ってないものを見つけたんじゃなくて、騒乱に載せられなかったページ数の関係でっていうのがある。でまあそういう反省も あるのと、あと取り壊しが結構多かったので、何年か前に建築雑誌の方でホイを連載しました。でその時もやはりページの都合があってですね、全部が全部載せられなかったというのもあって、でこれはもうどうしようもないだろうということになったんですね。で、起こった話がですね、まあきっかけは阪神の地震なんですよ。で1995年に阪神淡路大震災が起こりまして、でまあ当時調査された先生方のお話を伺うとですね、京都はあんまり被害がなかったんで、京都大学で、まあ、近代建築総覧とか文化庁の調査ですね、緊急民家調査とかそういうもののコピーを持って自転車で調査に行ったということなんですね。だけどやっぱり実際に神戸にいた、特に、まあ、足立先生なんかがおっしゃってたのが、やっぱり基礎台帳が必要だ よという話になって、で、翌々年ですねに、西先生、亡くなりました西和夫先生の働きかけで、理科大の川向先生が、主査になって、文化財建造物総目録作成ワーキンググループというのを設置しました。でこれが設置されてですね、半年ぐらい経った頃かな、独自に北海道でデータベースを作ってまして、で、まあ、川向先生にちょっと呼ばれて東京に委員会に出て話をしたら、お前メンバーに入れと言われて、でなんかそうこうするうちにですね、習い始めのデータベースでウェブ公開まで成功しちゃった。1年半年ぐらいかな、98年ぐらいからウェブ公開始めまして、でまあ私の足元にあるコンピューターで始めたんですけれども、
で2000年にですねお金が当たって課金費かなデータベース公開が当たってでちゃんとプロに設計してもらって正式にウェブ公開を始めました。でその時に入ってったコンテンツは何かっていうと国宝国指定重要文化財でこれは文化庁からもらったデータです。それから、近代建築総覧のデータはいわゆる近代建築マニアの方々が、手弁当でデータ化してくれてそのデータをいただきました。でその他に北海道ではこの何年か前にあのな昔懐かしい言葉で言うと何だっけ MS-DOS フォーマットというやつで、データを作っておりましたので、北海道で終わっていた民家と近世社寺と近代外産のデータは全部入っていた。でその後ですねまあいろいろ手を尽くしてどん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 データを増やしていきました。で2003年にはですね、今までのワーキンググループから小委員会に格上げになりましてでこの時かなあのデータベース課金をもらってで国の登録有形文化財のデータとそれから都道府県指定文化財市区町村指定文化財っていうのをまあいろいろホームページとか直接問い合わせたりとか四方八方手を尽くして入力しました。それから加えてですね可能な範囲で文化庁の委託調査緊急民家近世社寺近代化遺産近代和風を入れてそれからドコモモジャパンのデータも入れてくださいと今日参加されてる亀井先生にお願いしたりしてですね。で亀井先生がちょっといなくなったので大宮司さんにお願いしてと言って多分入ってるはずです。後で見てみましょう。で、そうこうしてるうちにですね2011年に、東日本大震災が起こりました。でようやくこのデータベースの、進化が発揮されるということで、基礎台帳として活用されることになったということです。で、5年後にですね、熊本地震が起こって、で同様にですね、もう基礎台帳として活躍しましたと。で、合わせてですね、同じ年に、前年から準備してたんですけれども、日本建築士会連合会と協力協定を締結しました。つまり、今までは私たち建築学会側の人間が利用メンバーを承認してたんだけれども、建築士会側で、まあ、先ほど名前出てたヘリテージマネージャーはそうなんですが、ヘリテージマネージャーの側でデータベースの利用者登録とか、データの登録とかっていうのをできるようにしたと。で、翌年からですね、文化庁の委託調査の近現代建造物緊急重点調査っていうのが始まって、それの基礎台帳として使われています。これは後でお見せします。で、この年に日本建築家協会とも、協力協定が締結されて、これ現在、続いております。で、ここまでですね、この辺のあたりで、このあたりかな、この中間ぐらいで、2011年の後にですね、北海道大学でクラウドサーバーサービスを提供し始めたんで、クラウドに移したんですね。そしたら、何年か前に北海道地震があった時に、ブラックアウトして、サーバー止まっちゃったんですよ。で、これはダメだっていうことで、たまたま日本建築学会の大元のサーバーがですね、Amazon Web サービスに動いたんで、これも1年以上かけてかな、準備して、今、AWS といいますか、そこに移行して、ここの URL で動くという状況になっております。で、ちょっと見てみましょう。これメンバーじゃないと入れないんですけれども、ですね、先ほど言った価値を出さないということで、何をやるかというとですね、例えば薬師寺と打つとですね、こうだーっとこう薬師寺が出てくるんですが、これを50件とかってやると、あら、出てこないな、おかしいな。本当はここに薬師寺の西の塔が一緒に出てくる。ああ、あったあったあった。ここに、昭和後期に、昭和51年に出たものも、国宝になってる塔々も、同じレベルで出てくる。つまり、こう、リストとして出てくるものには、ヒエラルキーは出てこないっていうことなんですね。で、これなんかも、中見るとですね、こう、いっぱい写真がこう、入ってきます。
で、こういうふうにですね、あの丸をつけるんじゃなくて、データをいっぱい入れることによってですね、あのその建物の価値を高めようという、狙いがあります。で、もうそろそろ時間ですね。このですね、近現代建造物緊急重点調査をやってた時に、今までのそのアカデミズムでやってたことがですね、北海道というか北日本で顕著なんですけど、建築士研究室が消滅してるんですね、大学で。で、北海道今ゼロですね。で、青森ゼロ、秋田ゼロ、岩手ゼロっていう状況で、もう調査ができない。今までみたいに大学に頼んで調査ができないということで、先ほど来言っている建築士会連合会と建築家協会と協力協定を締結してますので、彼らにお願いをして調査をしてもらって、日本建築学会で、監督をすると、監視をするというようなシステムに変わっております。で、その時にですね、問題になったのが、歴史的建造物って何ですかっていう話が問題になりました。で、これはですね、もう具体的に言えないけれども、作文しなきゃいけないっていうんで、5年ぐらいかけてこれ作文したんですけれども、これはデータベースに入ると見れるようになっております。で、今ここにずらっと並べているんですが、なるべく一般的な言葉で書いております。まあ、ちょっと読んでいただければと思うんですが、そこで非常にためになったのがですね、この建造物の評価と保存活用ガイドラインというのがありまして、建築学会が作ったものになります。で、これはちょっと大きくしますけれども、最後を見た方がいいかな、こういうすごいメンバーが作ったものでして、価値がですね、歴史的価値、文化的価値、技術的価値、景観、環境的価値、社会的価値っていうのがあって、もうざっくばらんに言ってしまうとですね、取り用によっては全ての建物を入れることができると。つまりこれのうちのどれかにでも触れることができるのであれば、それはもう歴史的建築ですよということで、そんなに気張る必要はないというふうに柔らかい表現をして、特に建築士会、建築家協会の方々がですね、構えてやらないで済むように、自分が本当にこんなデータ入れていいのかなっていうんじゃなくて、まずは入れていいと思ったら入れてくださいということから今初めてやっているという状況でおります。で、最後にですね、ちょっと災害調査の話に戻りますと、文化財ドクター派遣事業をやった時にですね、データベース、学会の先ほどお見せしたデータベースをメインにやってますので、このデータベースにデータが入っていれば調査対象にすることができるんですよ、地震が起こった時に。ということで、入れてくださいということで、一次調査からも全部入れてくださいというふうにお話をしております。で、先ほど最初に日本近代建築総覧というのをお見せしましたが、今日本現代建築総覧というようなものがこの近現代建造物緊急重点調査から作られてですね、そのリストが今逐次、調査対象になった県から順番にこのデータベースに入っていっているという形が、できております。で、これをやっておけばですね、保存要望書を出すときにもデータベースに載ってますよということで、言い訳がつくということで、そのちょっとね、ずる賢い考えなんですけど、それ始めたのは黒川紀章の中銀ビルの取り壊し問題が出てきた時にですね、当時の、ドコモモをやってたんだな、確か金松さんがどうしようかっていうふうに話をして、じゃあ金松さん分かりました、データベースに入れましょう。で、黒川さんの1個だけ入ってるとまずいんで、とりあえず丹下さんと黒川さんと牧さんぐらい入れときゃいいんじゃないのって3つぐらい入れてですね、で、記者会見したときに金松さんがデータベースに黒川さんの中銀タワーは載ってますと言って、これは価値があるというふうに通したと
いうことがありますので、何か困ったらデータベースにですね、登録していただければ、いつでも勝ち付けができるという、便利な装置を作りましたということで、私の話は終わりたいと思います。はい、ありがとうございます。ご3人の方に、発表していただいて、大変興味深い、お話が出てきたと思います。最初の、田原さんは、実は田原さんは、1998年の末に、ドコモジャパンが、仮にちょっとこう設立して、でその時に、いきなりこう独立っていうか、それはできないんで、建築学会の、委員会っていうか、ワーキングの中で、10人というメンバーで、設立しました。でその時の、メンバーでもあります。でご紹介にあったように、ここ最近は京都に行かれてて、ちょっとドコモの活動から少し離れて、ましたけど、オリジナルのメンバーということで、また東京に戻ってこられたということで、これからいろいろお願いはしたいんですが、その田原さんの方から、ご経験を踏まえてですね、文化遺産の価値基準ということで、指定登録選定の本質とは何かという話で、具体的にはその、内田義和の、ゆかしの森ですか、それを、挙げられて、その文化財の、要は指定に関して日本においては非常にこう複雑だと。これ例えば、日本建築学会だったり日本建築家協会だったり、建築関連のなんか組織ってめちゃくちゃいっぱいあって、外国に比べるとえらい複雑っていう、それに僕近いかなっていう気がして、一般の方にとってみたらね、建築家と建築士って何が違うのみたいな話にもこうつながるとは思うんですけど、そういうちょっと複雑性があって、で、ある意味それを逆手にとって、そのゆかしの森っていうのは、文化財登録されてなかったんで、わりかしそのフリーハンドでこうできて、むしろ国際的な基準というかですね、そういうものに従ってこうやっていったというところが非常にこう稀有な存在で、要は文化財指定することがいいのか悪いのかね、そういうような問題提起にもこうなっていくのかなという気がしています。で2番目 の、田所先生に話を伺ったんですけど、田所さんは僕のですね、1年後輩にあたって、非常に学生の頃からいろいろな設計課題を手伝ってもらったりしてる、そういう中 で、そういうあれがあって、ドコモにも参加していただいて、で田所さんが、ワーキングの、最初に、先ほど言いましたように、ドコモを設立したときに、学会とのこう共同という形でこう作業をしてて、そこがちょっと分かりにくいっていうふうに言われ続けてきたんですね。で、今でも一応2019年の選定においても、学会と要は共同とか共同でこう出すというようなスタンスを取ってます。で、一般社団法人に学会ドコモジャパンになったんで、これを機に、学会から独立した方がいいんじゃないのっていうような意見ももちろんあるんですが、とりあえずは、とりあえずというか、一応その、設立の経緯もあって、そういう関係は続けながら、やっていくと。で、その学会の中のワーキングっていう形で、その主査をやっていただいて、その時に、田所さんがやった時にですね、かなりこう整理されて、どういうふうな役割分担をしていくのかっていうような形で、ドコモジャパンの中と、一般会員に募集して、でそれを上げてきて、学会のワーキング、メンバーかなりこうダブってるんですが、その中でこう揉んでいくというような形で、しかもその時にどういうその価値っていうかね、そういうものをこう設定すべきなのかと、私が最初に言ったように、ドコモ自体が、その明確なその選定基準みたいなのは、わりかしこう各国にこう任せてるところがあるんですね。つまりやっぱ各国によって近代運動っていうか近代建築の捉え方っても違うわけで、でどこからこうその近代が始まるのかっていうね、そういう話にもなっていくんで、なかなかその、価値っていうのが、いわゆる共通のね、普遍的なということじゃなくて、わりかし各国の、判断に任されて、
で、その中で、まあ、景観とか環境形成とか、あとはその社会資産というような、まあ、むしろ田所さんが言うには、マスターピース、まあ、選定っていうと、やっぱりなんかマスターピースをこう選定するっていう、なんかそういうニュアンスがものすごく強いんですが、そうじゃなくて、地域資産として、もう変化は、例えば増改築はされてるんだけど、地域資産として非常にその価値が高い。まあ、そういう、まあ、変化までを容認した形で、まあ、登録という形でこうやるべきじゃない。これ実はドコモの方もですね、本部の方も最近あの選定の場合はあのホームワークって言って、昔はなんかちょっと嫌な言葉ですけど宿題みたいなのが出て、で、まあ、20選やった時はそのホームワークを答えていったんですよ。で、だんだん最近は変わってきて、そのホームワークの中でもセマンティックって、要はテーマごと、例えばなんか病院を選定してくださいとか、スポーツ施設を選定してくださいっていうような、そのセマンティックというテーマを与えて、まあ、選定をっていうか登録をしてたんですが、最近はね、リユースっていう言葉がやっぱり非常にこう出てきて、つまりもうリユースされた状態の建築を登録という形で出していいですよと。まあ、それがあの、まあ、増改築をされながらも、まあ、使い続けられてるっていうような、まあ、そこにこう価値を見出してるっていうところがあって、まあ、あのそこ の、いわゆるまあ継続的に、まあ、プロセスをもう少し重要視した方がいいんじゃないかっていうような、ね、その価値っていうところをどういうふうにこう捉えるのかっていう、なんか問題的だったと思います。で、まあ、最後に池上さんは、池上さんも、100選の時でしたっけ、あの北海道大学の厚岸でしたっけ、の、あれ、100選の後ね、うん。で、その時に非常にお世話になって、で、いろいろこうやっていただいてですね、まあ、先ほど発表があったように、まあ、2003年ぐらいからドコモのあれを、情報を、まあ、池上さんやられてるやつにこう提供して、こうやっていくというところで、まあ、あと個人的には僕のいとこの、まあ、同級生だったりして、まあ、この間、昨年ちょっと北海道行った時にですね、まあ、その事実が分かって驚愕したんですけど、まあ、そういうようなちょっと関係もあって、まあ、で、いわゆる日本近代建築総覧というね、まあ、我々が、まあ、結構昔からこう参考にしている部分があって、で、まあ、それの講材というようなタイトルで、まあ、ちょっと話をしていただいて、まあ、そのラブレター作戦の、まあ、いい面もあったんだけど、実はそこにも丸をつけることによって、いやもうこれは評価のあれになってないと、だから壊すんだっていうね、そういうネガティブにこうなっていくっていう、つまりその評価することがいいのかどうか、まあ、評価して、まあ、それを公開することがいいのかどうか、むしろ基礎台帳としてデータとして、まあ、しっかり調査じゃないけど、まあ、それをやっていくっていうことがやっぱり重要なんじゃないかというような、まあ、話かなという気がちょっとしました。で、今話を聞いてて、3人の方々はにはちょっとこう話には出てこなかったんだけど、まあ、我々選定建築っていうか、まあ、選定、まあ、やるときに一体何年にこうできてね、で、じゃあそのお尻はどこまでよみたいな、まあ一応なんかドコモでは1920年から始まって昔は70年代まで、で、で、最近はちょっと70年代のやつが入ってて、で、それをこうどういうふうにこうしていくのか、まあ最近東京の葛西の美術、水族館とかね、あれは1980何年でしたっけ、5、6年ですよね。だそれぐらいの建物をじゃあどうするのみたいな話もこう出てきて、で皆さんだそのいわゆるそのフレームというかですね、枠組みみたいなものに関してどのようにこうお考えなのかっていうのを、まあ一つちょっと聞きたいなっていうふうにちょっと思ってて、いかがでしょうか。まず田原さん。難しいですよね。渡辺さんも書いておられるように国によってはもうできた直後から文化財になるというのもあって、要するに質の評価をどう考えるか、で、やっぱりその時間に耐えられるかっていうのが、かなり今まで文化財としての大きな評価軸だったと思うんですけど、
僕もよく分かんない。やっぱり時間に耐えられない建築っていうのは果たして評価できるのかっていう、ある一方でね、まあそれとは別の評価もあり得るだろうとも、特に最近はその仮設っぽい建築が増えてきていて、やっぱりその長寿命っていうものに対するものと仮設というものに対する、まあ、ちょっとギャップがあるわけですよね。で、仮設なら仮設なりに素晴らしい建築ってあるだろうというふうにも思うし、ただ僕はまあやっぱり70年代に大学を出た人間としては、まあ都市住宅とかああいった最初のねストックにいわゆるどう立ち向かっていくかっていうか保存していくかっていう流れがちょうど出てきたところなので、やっぱり時間軸っていうのは非常に重要だろうと未だに思ってます。やっぱり時間に耐えられない建築っていうのはなかなか評価されないのかなと思ってますけど、それは非常に難しい。それは評価する側の意識の問題もあるし、まあ政治と同じでね、社会全体のそのなんていうか理解力というか価値観というか、そういったものにも影響してくるので、だけど僕は今のところやっぱり時間軸、それはまあ50年じゃなくてもいい、30年でも20年でもいいですけど、まあ最低10年かな、やっぱりそういったものを見ながらね、評価していくべきじゃないかな。だからあんまり時間の基準は作らなくていいと思うんですよね。ということぐらい。時間の基準を作っちゃうと、そこに行くまでに壊されちゃうじゃないかっていう、よく言われますよね。だから京都府の暫定登録の文化財じゃないけど、なんか大事だけど壊されそうだなと思ったら文化財にしちゃうとかね、あんまり時間にこだわらないっていうのも重要かなとは思ってますが、まあよくわかりません。はい。なるほどね。田所さん、いかがでしょうかね。はい。一応今、1979年までということですよね、ドコモの選定が。それで、その前は69年までだったんですけど、多分100歳の時でしたっけ、79年までかなんかにして、それでなんか汐留で大きなシンポジウムをやって、磯崎さんとか、それから二川さん、幸男さんとか、いらっしゃって、なんかシンポジウムやられたの、すごく覚えてるんですけれども、これをまた例えば89年までとか、それからあとその文化庁のさっき の緊急重点調査事業みたいに、その20世紀全体をターゲットに入れるとなると、やっぱりポストモダンというか、ポストモダニズムをどう評価していくかという、まあそれはまあ狭い意味でのポストモダンというのは、まあそのデザインの話で済むかもしれませんけれども、あの頃は結構まあ思想というか、それから割と領域横断みたいなことで、割とこう多分野とのこうなんかいろんなこう連携が行われた、そういう時代ですよね。ですからそれこそその建築的な価値だけではなんかこう測れなくなるというか、非常にこう評価指標がこう当時のポストモダンの頃がそうだったように、評価指標そのものをかなりこう広くしていかないと、実際にできた建物だけを見てどうこうっていうわけにいかなくなってくるような、だから非常に難しい問題を抱えることになる気がしますね。それからなんていうか、その中の一環として、やっぱりこう日本のやっぱり、まあ、伝統っていうと、まあ、ちょっとあれですけども、日本のこう固有性ってアイデンティティみたいな、やっぱりそういうようなものがモダニズムの中でどういう意味合いを持つかとか、やっぱそういうことが改めてやっぱ問われたような、そういうこともあったし、でそれはまあこのドコモの選定で、まあ、いつもこうなんていうか話題になるというか、こう日本のモダニズムとは何なのかっていう、やっぱその問題にもこう関わってくるような気がするんですよね。だからそういった意味で、そのただ時期を延長すればそれでいいっていう話でもないような気がするんですね。ただでもそれもう80年からもう今ですでに40年経ってるので、あの頃に建てられた建物がもう壊され始めているという、それを考えるとそんなに待ってもいられないし、
だから非常にこれからのなんかドコモのなんていうか、うん、姿勢が問われる問題になっていくような気が、うん、そういうことですよね。だから1980年代にできたものは、まあ、先ほど田原さんが言われた、まあ、無理は30年以上とか40年以上の時間をね、やっぱそれは持ってるわけなんで、うん、やっぱそこをどういうふうにこう評価していくのか、まあ、ドコモのそういう価値基準で言うと、そういうなんだ新しさっていうか革新性を持ってるっていうような、まあ、その価値があって、まあ、十分にそういうものをこう持ってるわけですよね。まあ、ポストモダンの方にこう走っていくと、まあ、ちょっとそれはまた違う価値みたいなのになってくるとは思うんだけど、モダニズムのいわゆる価値をそのままこう継続したような建物って1980年代にもいっぱいできてるわけなんでね。だそういうのをどう拾い上げていくべきなのか、やっぱそうやっていかないと、なんかその増えていかないというかね。あれ、うん、レイトモダンなんてね、当時言われてたんですよね。うん、いや、例えば逆に言うとね、まあ、一般の人からすると、モダニズムの建築、まあ、アール・ヌーボーモダニズムの建築っていうかちょっと分かんないけど、アール・ヌーボーぐらいからこう始まって、例えばゼゼッションとか、あるいは表現派の建物ね。で、基本的にドコモの、例えばジャーマニーとか見ても、いわゆるエクスプレッショニズムの表現派とか入ってないわけですよね、そこら辺が。だからそういうのをどういうふうになんかこう解釈していけばいいのか、なんでそういうのが入ってこないのっていうふうに、多分普通の人は思って、ってくると思うんですね。だから20世紀っていうなんか枠があれば、そこら辺も拾い上げることはできるだろうし、じゃあ装飾的な建物っていうのも、いや、どこまで選定してるのも装飾なものあるじゃんみたいな話にもなってきて、でそこを、まあ、よくあの伊藤忠太の例えば築地本願寺を選定するかどうかみたいなね。だから技術的ななんか価値っていうことで言うと、RC 像で、まあ、確かに装飾はこんなあれがあるかもしれないけど、そういう技術的な価値あるんじゃないのっていうような話もあるし、まあなんか難しい問題ではあるわけどね。あのでもドイツはちなみにあの一番あの先手のナンバーワンがアインシュタイン島なんですよ。アインシュタイン島なんだ。それでその後は確かに表現主義というのはあんまり選ばれてないんですよね。ジードルンクとかそういうのが多くて。多分建築家としてメンデルゾーンのやっぱ代表作みたいな感じでこう出してきたのか、うん、まあちょっとそこは分かんないですけどね、うんうん、まあなんかそもそもなんかギーディオンの持ってるそういう建築史観みたいなのがね、こう出てきたのかもしれないし、うん、まあちょっとそこは分かんないんだけど、そこは多分一般の人にとってみたら分かりにくいところですよね、うん、なんでこの建物がどこまでこう選定されないのみたいな、うん、ことになってくるとは思うんですが、うん、池上さんどうですか、その枠組みみたいなのっていうのは。ですね、あのデータベース、まあ、データベースというか近現代調査の時に、まあ、データベースにも求められて、その歴史的建築って何なのって言われた時に、とりあえず30年でいいんじゃないかって話をしたんですよ。そしたら20年ちょっと経てば全県47都道府県調査終わるだろうと。そしたら50年経ってるから登録に行けるぐらいでいいんじゃないかって話をして、最初実はですね、歴史的建築の時に30年というふうに書いてたんですよ。だけどそれをやってると、最初の30年と一番最後に調査したところの30年って20年違いますから、うん、つまりその間が抜けちゃうっていうのがあって、やっぱり30年って書くのはやめようという話になって、それ文化庁側もですね同じ見解を持ってて、最初に神奈川が、パイロット的にやったんですけれども、その時は昭和までっていうふうに言ってたんですね。なんだけどもう令和になるっていう話が、まあ、平成が終わるっていう話が分かって30年超えちゃったのもあって、うん、もう事業の3年目ぐらいにはですね、20世紀っていうところまでいきなり幅が広がったんですよ。まあ 10年かな、10年ちょっとぐらい広がったんですね。でもうそこまでいっちゃうと、今後のことを考えるともう年代じゃないなっていうので、うん、拾えるものが大事だっていうところで模索してた時に、先ほどお見せしたですね、学会のガイドラインが出てきたので、とにかくここに引っかかればそうやすやすとなくならないし、なくなる時にこの建物は大事だっていう保存運動が起こるっていう建物は、やっぱりなんやかんや
先ほど出した5つの価値に引っかかってるはずだから、そこは自信を持ってこの価値にありますという、該当しますということを言っていけば、年代なんだ、歴史的価値っていうのは後からついてくるんじゃないかという話で、うん、まあ、あえて年代は書かないというふうにした経緯があります。なるほどね。その、先ほどの話だと、まあ、これが重要ですよっていうようなことを、まあ、記すためにこう丸をこうつけてて、だけどそれが、まあ、ある種のこうヒエラルキーっていうか、まあ、価値のランク付けみたいなものにこうなっちゃうんじゃないかっていう。で、ドコモももう、最初20銭をやったじゃないですか。で、その次100銭をやったんですよね。で、それは、まあ、要は、その20銭の方が偉いんじゃないのっていうね、だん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 、まあ、その、いわゆるマスターピースを選んだんで、やっぱそういうふうにみんな思ってて、この間の記者会見の時にですね、やっぱりその、同じような質問が、朝日新聞の大西さんからこうあって、そういうこう年代ごとにこうやってて、それはこうなんか偉い順なんですかみたいな、なんかそういうような、で、まあ、そういう意図は実はなくて、できるだけやっぱり、まあ、ランク付けというか、そういうものをやっぱ外してみたいなというような、まあ、先ほどの、田所さん その地域資産とマスターピースから地域資産っていうような、まあ、考え方に、まあ、つながるんだと思いますけど、そこら辺のまあ、選定するときにね、まあ、山田さんとかもよく言われるんだけど、建築家を選ぶんじゃなくて、やっぱ建築をこう選んでいかないとやっぱダメなんだと。やっぱ建築家を選んじゃうと、なんかマスターピースがこう集まっているようなものにこうなってくるからっていうような話にこうなってて、まあ、そこら辺の、非常にこう難しい部分はこうあるんだけど、じゃあだけど、じゃあ何でもいいのかっていうことになっちゃうと、なかなかそれはまた大変なことになるんで、まあ、先ほど、池上さんが言われたように、まあ、幸か不幸かというか、まあ、不幸なんですけど、そういうアカデミックな大学の建築の調査が、まあ、北海道とか東北がね、こうできなくなってきてて、まあ、それの代わりという形で、まあ、実務の建築家や建築士の人たちが、まあ、こう入って、まあ、こう調査をやりやすいように、あまりその学術的っていうふうにこうやっちゃうと、まあ、そこでこう、なんか作業自体が止まっちゃうっていう部分もあるから、もう少しこう広げていくっていうのがすごく大切にはなってくるんだとは思いますけどね。だからドコモが、最初にできた時のやっぱり重要なところは、まあ、田原さんも含めて建築家の人たちがやっぱりこう入ってたんですね、まあ、金松さんも含めて。そこがすごくやっぱり、大事なとこかなっていうふうに思ってて、まあそれはやっぱり、まあ、昔の例えばその近代建築総覧をやられたのは、まあ、ほとんど歴史家の先生たちがやられてて、まあ、実務の建築家っていうのはいなかったわけでね。だから、まあ、そこら辺はやっぱりドコモの、まあ、一つの、まあ、プレゼンスっていうか、まあ、いろんな領域の、まあ、行政の人たちだったり、あるいは技術者だったり、違う分野の人たちをこうまとめていくっていうか、つなげていく。で、すごくやっぱそれは重要な部分だとは思うんですけどね。それでは、お互いですね、ちょっと、3人の発表があって、まあ、ディスカッションっていうか、まあ、何かこう、質問というか、そこの3人の方々で、なんかございますでしょうかね。まあ、田原さん、お二人の話を聞いて、どういうふうに、感じられました？はい、まあ、僕はもともと実務家なので、うん、割とこう感覚的にやってきたところがあるんですけども、最終的にはね、やっぱり個人としてはその建物が感動を与えてくれて愛情が湧くかどうかっていう、残ってる建物って本当に愛されてるんですよね、うん、でよく言われるけど、愛されない建物は残らないっていう、まあ、非常にこう情緒的ではありますけども、あんまり理屈で攻めても残らないものは残らない。で、やっぱりその地域で愛されてたり、やっぱり初めて行った人がなんてすごいんだっていうね、感動を与えられるっていうのはやっぱり非常に重要な価値だと僕は思ってます。ただそういう大学の先生方がいろんな調査をされて、データベースを作ってどんどん発信していくっていうのは並行してないと、非常に危ういところになるんで、まあそういう意味では両方ですね、実務バタとそのアカデミックな分野で
うまくこう協力してやっていくということが重要じゃないか。で、ドコモもかなりそれができる組織だと僕は思ってるんですね。というようなことですけどね。田所さん、いかがですかね。ミュートになってる。はい。今の田原先生の話につなげて言うと、ちょっと紹介し忘れたんですけれども、あの緊急重点調査 の、あの報告書で、静岡県で土屋先生って常葉大学まとめられた方が、やっぱその報告書の中で、意外にその個人や民間の法人で所有しているもの、それで良好な状態の物件が多いって書かれてですね。で、その結局その施設の利用者の記憶に残るというか、管理者がその誇りを持てると、そういう状態がこう作られてるっていう、それがこうなんか大事なんじゃないかな。で、こうさまざまな物語に出会えたっていうようなことを書かれてて、やっぱそれがそのやはりこうなんていうか愛というか、そういう建物に対するそういうものを作っていくことになるんだろうなっていう、まあ、そういうような感じがします。で、田原先生にちょっとご質問なんですけども、文化財保護法のお話をご紹介いただいたんですけれども、改正されましたよね、この前。それでちょっとこう新しいフェーズになって、で割とこう地方自治体の首長にこう割と権限が強くなったりとか、割とこう支援団体の活動をすごく見るようになったりとか、あとCMP っていう保存活用計画ですか、あれのこう策定がこう非常に大事になってきたりとか、CMP っていうのは後藤先生なんかがすごく強調されて、あれを作んなきゃダメだっていうことをしきりにおっしゃってられますけども、この文化財保存法の改正がこういうモダニズムの建築にどういうふうにこうなんか影響を与えるとすると、どういうところにこう変化が起こってくるんだろうかっていう、いかがでしょうか、その辺のところ。なのでちょっと よくは様子が一応改正されたけど、なかなかあれをそのまま実施するのは難しいとか、いろんなこう声が上がってますけれども、果たしてこういうモダンな建築、モダニズムの建築にとっては改正がどういうふうに働いていくんだろうかっていう、多分京都高専なんかでもいろいろとそういうお話出てるんじゃないかなと思うんですけど、いかがでしょうか。あれ、田原先生。すいません、田所さんの声がね、ちょっと小さくて。あ、聞こえない？今最後のところちょっと分かんなかった。その文化財保護法の改正が、そのモダニズム の、 建築の、まあ、保存にとってどういう影響が出てくるだろうか。文化財保護法の改正の後、かなりこう地方に権限が移されて、で文化財関係の地方の部局も全部その市長の方にこう移ったりしてますよね。ただ実際にその後の動きがどうなのかってまだよく見えてきてなくて、本当にその受け止めきれるのかとかね。だからそれでやっぱりその地方のやっぱりかなりこうなんていうかな、力が試されてるところもあると思うんですよね、うん、だから例えばそのモダニズム建築がかなりこうたくさん残っている地域では、そういうものに意識をしている人が多かったりして、かなりそういう、まあ、活用計画とかもモダニズム建築に対しても十分にこうきちっと作るというようなところもあるだろうし、ただかなりこういろいろ柔軟には取り込めるだろうと思うんですけど、まだ実態が見えてこないのでね、期待は知ってるけど、どれだけの改正が影響があるかっていうのは分かりません、うんうん。すみません、ありがとうございます。池上さん、はい、今の話は僕もちょっと考えてたところだったんですけど、うん、
やっぱり文化財保護法のですね、改定で地方に権限が移るってなった時に、特に田舎、まあ、北海道含めてですね、田舎に行くとやっぱり人的資源が少ないですね。で、東京だと震災復興小学校が文化施設に使われるという非常に恵まれた使われ方をしてるんですけれども、北海道なんかだとですね、文化施設が入ってたものを追い出してまでカフェを作るって、カフェを作れば人が来るっていう、すごい、なんですか、発想が貧困なんですよ。多分それはね、どこの田舎に行っても同じで、商売やって物食うのやったら人が来るみたいな感じしか持ってないっていうところがあって、で、その程度の認識しか一般市民はないのかなっていうところと、先ほど田所さんが言われたような、その同情的、なんだろう、関心を持ってくれることっていうのがもう一個あると思って、昔吉田浩一先生の講演会を聞いた時にですね、アールデコの話をしてて、様式建築っていうのはこう上から目をこう下に落としていくといっぱいこう引っかかるところがある、でモナリズムはストンと落ちちゃう、だからこうシンパシーが得られない、だけどアールデコはギリギリ引っかかるっていう話をされてて、確かにその通りだなと思って、だから今回のですね、近現代建築調査、まあ、モダニズム戦後建築ですね、のとデータベースにどんどん入れて報告書が出てくるけれども、そこにどんな価値を示すのは簡単なんだけど、魅力を持って一般市民が関心を持ってもらうかっていうところを私たちが示せないと、多分シンパシーが得られないと思うので、愛着が湧かない。だから愛着を湧かすためにカフェを入れるんじゃなくて、建築そのものにどうやって関心を持たせるかっていうところが非常に難しいんだなというふうに思って見てました。で、まあ、どちらかでもご存知だったら教えてほしいんですけども、先日、東京中央郵便局の切手にちょっと行ってきて、東大のミュージアムのアネックスと、あと中庭のところを見てですね、ああ、断面図が見えるなあって、これは建築のいい勉強になるなあと思って見てたんだけれども、一般の市民はそこに付加された新しい用途とか、そっちの方に多分関心があって、建物自体に関心が実は持ってないんじゃないかなっていう気がするんですね。うん、その辺のプログラミングとか含めて、特にモナニズムの建築っていうのはリノベーションがすごい難しいなと思うんですけれども、うん、まあいい事例であるとか、こういうふうに転用して、まあ、建築であるとか増築であるとかっていうのをして、市民権が得られてモナニズム建築に対しての意識が高まったみたいな事例がですね、もしご存知であれば、ちょっとここで例示していただけると嬉しいかなと、うん、どちらからでも構いませんので。どうでしょう、はい、田所さん、はい、今切手のお話いただきました。この前ちょうど近現代建築資料館で吉田哲郎の展覧会やって、でその時熊さんにインタビューとかオーラルヒストリーでお話いただいたんですけど、あそこ中庭に入るとちょうど柱と梁と、それからちょうど半地がそこにこうついてて、それがこう見えるようになるんですよね。だからこう加工のシステムをこうちゃんと見えるようにしてるっていう、あれは前から気になってたんですけど、やっぱり熊さんはそれはかなり意図的にそれをやられたとご自身でおっしゃってて、ああなるほどな、さすがだなと、思ったんですけれども、やはり池上先生おっしゃるように、今の建物のにぎわいというのは決してその吉田哲郎の、まあ建築だけの力ではなくて、全然こう多分違う要素で人々が集まるようになったと思うんですね。ですから今その価値から魅力へっていうのは、その魅力の部分は私も非常にこの大事だと思いますけれども、それは結構建築的な魅力ではないような気がなんかするんですね。
ですから、まあ、我々は建築のこう専門教育を受けているので建築を見るときには、まあ、ある一定の目で見てしまいますけれども、おそらくそれをちょっとこう超えていかないと、うん、そういう今おっしゃられた共感とか、まあ、同情というかなんていうか、そういうあの一般の市民の方々が建物に寄せる気持ちというものに対する共感というのはなかなかこう我々の中でそういうものにこう近づいていくことができないじゃないかなっていう。だから逆に我々にそういうのっていうのは逆にこう突きつけられているような感じがするんですね。それで あと一つ、大滝の町役場で、うん、まあ、あれは夏目さんが随分こうやられて、それで非常にいい形で、それで賞も受賞されたやつですけれども、やっぱりシンポジウムで千葉マダムさんにお話を伺ったときに、千葉さんが奥に新しいやつを作りましたけど、まあ、あれはあれで非常に面白い建物ですけれども、その元の建物を千葉さんが、まあ、多少手を加えて、まあ、それに対しては結構いろんな意見があるんですけれども、千葉さんがお話しされたやつで、その最初は手すりとかも全部撤去して新しいデザインでやろうとしてたらしいんですね。で千葉さんがなんかその何回も足しげくこう通って、それで新しい建物ができる、できてから古い建物を、改修に始まったと。でその時に今井健二さんのこう建築の勉強をし始めたら、なんか自分のデザインが今井さんのこう元のオリジナルのアイデアを結構侵害してるんじゃないかという反省が自分の中に起こってきて、それでもう設計契約を してたんだけれども、ちょっとこの手すりのデザインをやっぱり元に戻したいっていう話を大滝町役場に話しに行ったら、あ、いいですよ、どうぞどうぞって言って、契約が終わってるんだけど、それが了承されて、それでああいう形で残せたんだ。ですからやっぱりこう建築家の方もなんかそういう元のオリジナルなアイデアとすごいこうなんていうかシンパシーを、そういうこう自分のデザインをさえやるぞっていうんではなくて、でそういうやっぱりそれもまた建築家の想像力なような気がするんですよね。だそういうなんか建築のこう狭い理解をちょっと超えていく、そういうなんか逆な想像力みたいのがなんか我々なんか要求されてるような感じがすごくするんですよね。すいません、なんかちょっとお答えになったかどうかあれです。いいよ、ありがとうございます。田原さん。なかなか上げる、いいものを上げるって難しいんだけど、一つご紹介しときたいのは、京都高専大でシンポジウムをずっとやってきていて、で2年か3年前にモダニズムの保存をやってまして、オランダからブッセルでヨンさん来ていただいて、ファンネル工場。はい、それから日本代表で、味坂さん、今日も来られてるかな、の国際文化会館、その2本立てやったんですよ。それでビデオありますので、僕は2つは非常に素晴らしいモダニズムの、回収作品だと思ってますから、ご紹介まで、はい、それではですね、もうそろそろあれでチャットを見るとですね、まあ、いろいろちょっと質問がこう来てるんですね。で、まあ、データベースの話もちょっとありますけど、山名さんが結構、質問されてて、まあ、現代の近現代建築の重要文化財などの文化財指定は予算の関係もあり、修復が施されたものが重要文化財指定にされる傾向があると。この点は、まあ、彼は問題であるというふうに言ってるんですよね。だ先ほど倉方さんが、まあ、示された価値付けの中に含まれている継続性を価値基準に加えることも同じような傾向があり、まあ、問題があるんではないかと。この点に関してパネラーの意見をちょっと聞いてみたいということがあって、まあ、要はこう変えられたものっていうか、使い続けられていって変えられたものに対して、まあ、それを文化財指定することが、まあ、正しいのかどうかっていう、まあ、ことだとは思うんですけど、これ田原さんいかがでしょうか。
うん、それも非常に難しいですけど、僕は昔からまあこれはまあベニス憲章の一番重要な部分でもあるんだけど、全ての時代の貢献を大切にしなさいっていう、要するに当初でも現在でもなくてですね、うん、例えば100年間残ってきた建物であれば、その間にその建物に対して貢献されたたくさんの方がいて、うん、中にはいい改変もあって悪い改変もある、そこをやっぱり現代の設計者はちゃんと見極めてですね、例えば東京駅の場合、何でもかんでも辰野金吾に戻すっていうのがまあ復元ですけど、そうじゃなくて戦後の仕事にも非常にこう努力してデザイン的にもうまくいってるところがあったら、それは辰野さんの作品の中に残ってても決してかいいし、僕らがやってるのはまた現代の貢献であるわけで、100年後の人が僕らの仕事をいいと思って残してくれるかどうかっていう、そういう視点もある。だからそれぞれの時代のやっぱり評価をきちっとしてですね、どこの時代に戻す、まあ当初っていうのは非常に重要ですけども、そういった目を持ってやるっていうことだろうというふうに思ってます。はい、山田さんが入ってきましたね。ちょっと山田さん、じゃあすみません、ちょっと質問の意図が違う方向に、もちろん私、田原さんで言われたことは私も同じ考えです。で今回パリのノートルダムが修復が結局は、先週大統領令でビューデュークの改修に戻すっていう決定がされたわけですよね。それも同じようなことだと思うんですけども、私が今心配しているのは、重要文化財の指定がやはり戦後のもの、あるいは20世紀のものに対して、かなりみんな二の足を踏んでると、それはある種の機能があるから、要は、単なるというか、その宗教対象物とかそういうの世界ではなくてですね、実際に有用性のある使われる建物が結構多いわけですね。そうすると経済的な活動の中の一部に入ってくると。でそういうものに対して文化庁の予算を投じるっていうことに対して、あるいはそういうものが非常にこれからたくさんになってくるからっていうこともあるかと思うので、まあ先例を作りたくないっていうのもあると思うんですけども、そんな中でですね、その修復が終わったものを優先的に重要文化財にしていくみたいな、逆に修復がされる可能性のあるもので、歴史的に重要なものにあるものに関しては補助金がの対象にならないという、ある程度 の担保が得られないと十分にならないような雰囲気がですね、どうしても。それともう一つ懸念するのは、重要文化財の改正がですね、先ほど来話題になってますけども、これが、活用がかなり言われるようになったですね、要するに、その活用っていうのが、先ほど池上先生が心配されているようなカフェにするとか、あるいは入場料収入を得るとかですね、経済的な効果を生むんではないかと。でそういうロジックばっかりに全体がいってしまうと、その文化財の本来の考え方っていうのが危うくなってくるんではないかということが一点。なるほど。それがちょっと心配。で2つ目の質問もちょっと言っていいですか、ちょっと先ほど書いたやつなんですけども、2つ目の質問は、まあ、ちょっと ざっと渡辺さん読んでもらえれば。その時間に耐えるっていう、まあ、建築が文化遺産として認識の一つであるという意見に賛成と。で、まあ、竣工後何年というのは、まあ、ナンセンスじゃないかと。だからそれよりも文化遺産としての対象化し得る時間として距離を認識することが重要ではないか。でドコモが選定する建物の示すモダンムーブメントが単純に今日まで継続する文化事象であるとすると、ドコモの選定する建物を文化遺産として認識することは難しくなると考えるが、皆さんの意見を聞きたいということです。まあ、要は、時間の問題ではなくて、その文化遺産として認識するっていうことはどういうことなのかっていうことなんですけども、でその時に、モダンムーブメントが今でも継続しているんだと、まあ、それはそうかもしれないんですけども、それを単純にですね、同じような モダンムーブメントだっていうことで、100年前と同じだっていうことにしちゃうと、文化遺産としての認識が鈍るんではないかっていうのが私の懸念です。なるほど。その点皆さん、特に田原さんのまずご意見いかいろいろ難しい問題を思いますが山田さんなんかはやっぱりそのコルビジェのシリアルノミネーションの時に、やっぱり物ではなくてその思想とか、その世界におけるコルビジェ建築の意味とか、そういうところに入っていったわけですよね。
で、モダニズムもまさにそうで、そのモダニズムの作られた時代の思想というものに対する評価とか、そういった希少価値とか、そういう、まあ、ある意味その形を超えたものを評価していかないとなかなか難しいだろうというふうには思います。だから単純に時間とかその物体としてのね、ものとしての建築の評価ではないだろうと僕も思うけど、それはでも今ドコモがまさに取り組んでいるその評価基準を今後どうやってまたブラッシュアップしていくかとか、時代の流れとともにやっぱり 見直していかなきゃいけないんだろうと思うんですね。だから、うん、確かにその辺は非常に難しいけど、僕もいろいろ考えてみたいと思いますということぐらいしか言えない。田所さん、どうですか。まあ、地域資産としてっていう、まあね、ことも言ってるわけなんで。でも やっぱり一方で、まあ、その奈良ドキュメントをなんかにもしっかり書かれてますけれども、うん、そうした建築家の思想とか、やっぱそういう、こう実際形にならないものが、それは単なる建築家の個人の思想というのではなくて、こう時代精神みたいなものをやっぱり建築がこう反映していると、そういう社会状況みたいなものをその建物がやっぱ何らかの形でこう表彰していると、やっぱそうしたこう時代性みたいのをやっぱこう背負っている建築というのはやっぱそういう評価の対象、文化財としての評価の対象になってくるんじゃないかなと思うんですけれども、まあ、先ほど山村さんがおっしゃってたそのこうインターベンションの話ですよね。で なんかその やはりこういろいろとこうオリジナルじゃないとダメだとか、インターベンションがそのじゃあその程度をどのくらいまで許容するのかとか、その話がやっぱり出てきて、だからやっぱりなんか いろんな段階をこう何我々は考えないといけないんじゃないかなっていう気がするんですよね。でインターベンションがかなりこう改修がなされてもやっぱそういう評価をできる建物もあるし、やっぱりそういうものを加えてしまってはやっぱりダメだっていうような、まあ、それはもしかするとマスターピースみたいな作品っていうのはなんかこうあんまり手を加えない方がやっぱりその歴史的価値っていうのをやっぱりこう次の時代に継承していくという意味ではあんまり手を加えない方がいいのかもしれないし、そういろんなこう段階がこう用意されてて、それぞれに対してこう我々は何らかの評価をしていかなきゃいけないんじゃないかなっていう、どっちかって0か100かっていうんじゃなくていろんな段階があるような気がします。ちょっと以上です。お答えになってるかどうか。池上さん、なんかあります？僕はデータベースの方からちょっと話をすると、やっぱり近現代建築調査されてる建築士会の方々は本当に上げていいのか登録していいのかっていうのでかなり悩んでらっしゃるんですね。でやっぱり評価軸がとっても欲しくて、で先ほど田所さんの時かな、出てた倉方さんのクライテリア7つっていうのを本当に真剣になぞってですね、一個一個どう対応するかっていうのを悩んで、さらに付加価値をつけるために雑誌に載ってるとか、まあ、建築雑誌ですねに載ってるとか、あと各県の建築士会でそのノミネートセレクションしたっていうそういうのに載ってるとかっていう、何か自分のその主観ではない第三者が分かる価値基準っていうのを必ず入れるようにしてる。でそれが説明するようにしてノミネートしてるっていうことを彼らがやってるので、まあ今の彼らがやってることに関しては一応心配はないかなとは思ってますね。でそれを最終的に文化庁の側が重要文化財とか登録文化財とかで拾い上げるっていう作業をやっていくときにですね、どういう力が起こるのかってなると、結局彼ら丸が欲しいわけですよ、文化庁側は。だから価値基準のところに全部丸ついてるとか、いっぱい建築雑誌載ってるとか、写真がたくさん載ってるとかっていうところがやっぱりどうしても拾われやすくなっちゃうなっていうところがあって、山名さんが言うような本質的なところ
を期待しつつも、やっぱりそういう物量の方に流されちゃうのが現状なのかなという懸念、危惧はありますね。はい、以上です。ありがとうございました。ミュート、ミュート、ミュートになってる。ありがとうございます。はい、失敗調査とか、大きな、こう、なんていうの、調査対象をかけるときは、どうしても基準があってっていうのは重要なことだと思うんですね。それと、あと、いつも基準を見つめていくっていうのは非常に重要なことだと思うんですけども、基準が一人歩きするっていうのが、やはり一番、問題なんじゃないかな。先ほど来、30年とか40年とか竣工後どのぐらいかっていう議論も全く一緒で、コルビュジエを世界遺産にするときに日本の登録文化財が50年ということを言って、で、指定文化財がそれ以上じゃないといけないっていうような雰囲気があった話をフランス政府の人たちに伝えたら、何を言ってるんだと、君が今そういった基準がおかしいと思ったらそれを改正するように動くように しなくちゃダメじゃないかって逆に言われたんですね。要はいつも基準っていうものをどういうふうに見直していくのか、クライテリアっていうのをどういうふうに見直していくかっていうことを考えながら文化遺産っていうものを考え、今我々が立脚している文化的事象っていうのをですね、確認していく必要があるんじゃないかなっていう気がいたします。まあ、ちょっと思ったところ言った、はい、ありがとうございます。他にですね、まあ、ちょっと質問が来てて、加藤さん、あ、こと加藤さん入ってるね。加藤さん、顔で出しますか直接質問いきます。あ、いいですよ。はい、どうぞ。いや、大したことないですけど、まあ、そのまあ、いろいろ選定の横も含めて選定をいろいろ、まあ、いろいろ気づけたりしなきゃいけないとなったときに、さっきの相談もそうなんだけど、やっぱり、まあ、それはしざるを得ないんだけど、その、やっぱり記録っていうかな。うん。そこはどうしてそうなったかっていうことが、後世に伝わるようなトレーサビリティは大事かなっていうふうに、まあ、思っていますね。ので、まあ、さっきの相談、伊原さんの、紹介された相談でそういう記録が残っていますかということなんです。池上さん、はい、相談は残ってないですね。残ってないの？その研究室に行けばペーパーが残ってる可能性はありますけど、誰も見てない。それは。それは全体量として把握している人はいないですね。で、それが怖かったので、今回の近現代緊急調査の時には。とにかく一次リストで出したものは全部データベース入れてくださいってお願いして、たどれるようには気をつけました。はい。ドコモモはいかがなんでしょうか。いや、ドコモモも、まあ、選定のそのあれで、毎年、まあ、10件とか12件をこう選んでるんですけど、まあ、この間の記者会見でもちょっと質問があったように、まあ、それ新しくこう選ぶんじゃなくて、こう暫定というかですね、積み重なってる部分がこうあって、あれ何年ぐらいからやり始めたんでしたっけ、田所さん。暫定リストみたいな形で。あれは、やはり151位から。151からです、ね。その前までは、その前までは毎年新しく選び直してたんですね。そうですよね。だから今回選んだ島根の、まあ、建築群っていうか、あれは、3年か4年ぐらい前からその山本さんがかなりこう熱心にこうやってて、まあ、それは選ばなかったんですけど、まあ、今回その軍という形でもう一度こう引っ張り上げてきたというようなまあ経緯があって、だからやっぱりまあ先ほどの、まあ、いわゆるその登録ではないですけど、まあ、基礎台帳みたいなまあ感覚でですね、まあ、とにかくこう、まあ登録していくと、で、まあ、暫定のリストをこう作っていって、まあ、そこからこう、まあ、チョイスするのか、まあ、それは分からないですけど、まあまあ、発表するときに、まあ、どういう形態でこう発表していけばいいのかは分からないですが、まあ、そういうちょっとこう基礎台帳作りというような意味合いで登録という形でね、こうなんかこう進めていった方が、まあ、これからはいいのかなという気はまあしてます。はい、山田さん。ちょっと、事実誤認として、今田所さんが言われたその暫定リストっていう名前で上がったのはそうなんですけども、うん、その100を選ぶときに、全体のリストを作ったんですね。それをうちの研究室で
集めてやっていて、でその後それを元にしながらずっと150ぐらいまで、議論を重ねてたっていう。でそれが元のなんていうのかな、台帳みたいになって、それで議論をしてたっていうのが、まあ、そういう経緯です。だからまあなんか結構見てるときに、なんかこう見取り図じゃないけどね、なんか全体像みたいなのがやっぱりこう必要じゃないかっていう形で、まあ今山田さん言われたようなね、まあそういうようなことをこうやりながら、まあこう選定っていうか、あれをしていった、作業していったっていう、まあそういう経緯は、はい。ただちょっとあの時の私が問題だなと思って、今振り返って問題だなと思ってたのは、100を選ぶときに全体像を作ろうとしたことです、うんうん、で全体像を見ながらっていうか、その全体っていうのが何だか分かんないんだけど、うん、全体としながらそこからバランスを取ってみたいなことをやりだしておかしくなって、150を見直すときには地方を入れましょうっつって、またその全体像を見すぎた。要するに多分ですね、登録のこういった文化遺産のリストっていうのは全体像っていうのは僕はないと思うんですね、はい。でその辺を、変にですね、歴史の通史を書くような意識が働いちゃうと、うん、ちょっと変なバイアスがかかって、バランスを書いていくかなという件、うん、そのバランスを書こうとすること自体がバランスを書くことかなという気がします。他に、質問としてはですね、和田さんからまあ、質問があって、まあ、これ池上さんにデータベースへのアクセスっていうのは閲覧は誰でも可能なのでしょうかっていう、まあ、はあ、ちょっと説明しますね、はい、他に関心がある方もいると思います、はい、今画面共有になってますね。はい、なってます。データベースの何でもいいんですけど、歴史的建築でもいいし、ここにグローブっていうふうに書いてあるんで、これを入れてくださってもいいので、今ちょっと学会のリンクが間違っているので、できれば歴史的建築っていう言葉で検索していただくとここのサイトに来ます。で、あとはここの利用承認画面というところじゃなかった、ここで入っちゃうんですけど、普通だと利用承認画面が出ますので、ここで個人情報を登録していただいてですね、そうしたら私たち学会の委員会のメンバーの方で審議して、実はメンバーのヒエラルキーがありまして、どのヒエラルキーで会員登録利用登録するかっていうのを決めますので、それに従って承認された人は中が見れるけれども、承認されてない人はここに書いてあるゲストユーザーで一覧表だけは見れます。細かいデータは見れませんけど、というのがあるので、和田さんのオファーを見ると中まで見たいようですので、まずはちょっとこちらの方で、登録をしてみてください。はい。という。わかりました。ちょっとよろしいですか。はい、今日の話題の中でも何度かキーワードで出てきた魅力的っていうのが品川区の調査に最初から入ってるんですね。歴史的魅力的建築物調査をアクセスポイントさんやってくださいということで、しっかり調査を始めて今年で3年目になります。で、その調査を踏まえて1年に1回建物公開イベントで、こういったオープンシナ県って見えますかね、見えないか、オープンシナ県っていう、オープンとシナ県っていうのは、まあ、品川の建築をオープン公開するイベントっていうのをやってるんですね。で、結構私たちも調べていて、作家性っていうものは7つの項目の1つに入ってるんですが、そんな作家誰が建築家かよくわからないんだけれども、地元に残って有効活用されている建物が結構多くあって、例えば、日本音楽高等学校ってあるんですよ。で、鉄筋コンクリート造で1925年に作られた、ちょっとドイツ表現主義っぽい建物があって、もともとは生田菊苗邸というグルタミン酸を発見した人が、そこに、まあ、暮らしていたか使っていたかっていう建物があるんですね。まあ、こういったことを一般の人にもこんな面白い建物が、あって、みんなに愛されて今学校として使われているんだよっていう活動を、まあ、しているんですけれども、まあ、品川区は東京の中でこれをいち早く始めた
区だと思うんですけれども、今後そういったあの活動がどんどん広がっていくのではないかなというふうに思ってますが、多分私たちがその一応これコンペで選ばれたんですけれども、この調査の前にあの建築ツアーをたくさんやっていたんですね。一般の人に建築をの魅力を伝えると、多分建築士会の人たちが地域でいろいろ多分調査やってると思うんですが、そのやっぱ魅力を伝えるっていうところがまだそれほどあのできてないのかなと思って、それがこううまく結びつくと調査と公開とかあの魅力を伝えるっていう、その活動のなんかこうモデルケースに私たちがなれたらいいなというふうに思って今活動を始めているところなので、まあ、いろいろこうやってネットワークがつながっていくといいなというふうに思っています。はい、すいません。はい、ありがとうございます。それじゃあですね、まあ、そろそろあの時間に、ちょっとなってしまいました。で最後に、ちょっと私の方で、あれ、あ、今後の、スケジュールということで、最初に言いましたように、まあ、これちょっとシリーズでこうやっていきたいなというふうに考えています。で、3回目の、まあ、テーマは、人と建築、都市のケアということで、まあ、病院建築っていうのは保存できるのかと、まあ、ちょっと COVID-19 の、まあ、に、まあ、ちょっとこう対応するような形で、8月の21日金曜日、また金曜日ですが、同じ時間帯で、やりたいと思ってます。パネラーは、まあ、あの山田守の研究をやられている大宮さんと、まあ、私とあとはあの鈴木孝之さん、まあ、武漢大学の教授の、まあ、実行委員ですが、2020の実行委員ですがの3人のパネラーを予定しています。で以降も、9月以降もですね、一応あの、こういうテーマで、やりたいというふうに考えてますんで、皆さんあのお時間の許す限りですね、あの詳しい、まあ、パネラーが決まってないところはこれから調整して、パネラーを決めて、発信していきますので、ぜひ皆さんあの参加していただいてですね、あのもしドコモの会員でない人も、まあ、一般にこれあの参加できるので、ドコモの会員になろうというふうに考えていただければですね、非常に、まあ、あの、ありがたいなというふうに思ってます。それではあの、まあ、ちょっと短い時間ではありましたが、第2回の、ドコモのジャパンウェブ討論会を終わりたいと思います。皆さん、あのどうもありがとうございました。あのパネラーの方、どうもありがとうございました。はい。それでは、皆さん、最後まで。